はいどうもこんにちは、プロゲーミングチーム2ゲーミング所属のルイです。今回は PUBG ライトを初めてプレイする方にとっておすすめの最初に設定しておいた方がいいキー設定説明していきたいと思います。まずデフォルトの設定なんですけど、一番最初から設定を変えておくことによって今後慣れにつながっていくので、変えておいた方が有利になる設定、または変えておいた方が後々便利という設定を紹介していきます。まずジャンプとパルクール、これはスペースキーでジャンプパルクール両方できるようになってるんですけど、これは2つに分けた方がいいです。その理由は飛び越えたい壁に向かってスペースキーを押した時に飛び越えようと思ってもパルクールの判定になってしまうことがあります。そういう事故を防ぐために、パルクールとジャンプキーを分けると事故を未然に防ぐことができます。そして次に、エイム ADS、 エイムと ADS なんですけど、これが ADS ですね。右クリックを1回クリックすることによってレッドサイト、この覗く行為ですね。次にエイム、エイムというのは右クリックを長押しすることによってできる、このいわゆる腰打ち、腰ダメですね。これをなぜ分けた方がいいかというと、このエイムと ADS を分けることによって右クリックを押した時にエイムが今まではあったので、一瞬こうなってから ADS されていたんですけど、それがなくなったことによって覗く速度が少し上がります。違いがね、自分でやらないとわからないんですけど、デフォルトに戻してこれ覗くまで少しキャラクターに一瞬画面が寄ってからサイトを覗くんですけど、これを分けることによって一瞬でサイトを覗くことができます。これは後々敵を見つけて敵に反応して撃つまでが速くなるので、最初は難しいと思いますが、最初から分けて慣れておくことによって今後有利に戦闘を行うことができるので、 PC 版を初めて触られる方は先に変えておくことをおすすめします。次におすすめの設定を紹介します。まずは基本設定のままの設定で説明します。1番スロットにアサルトライフル、2番スロットにスナイパーライフルをセッティングしています。最終局面にて周りに遮蔽物がない場合は伏せて敵から隠れるんですけど、この状態で HP を回復すると背中から取り出します。これは何でかというと、右側についている武器を背中から取り出して、左側についている武器は、下から取り出す、これが PUBG の、デフォルトになっています。次のパターンですね。遮蔽物を利用して敵と打ち合う際、右リンするときは何も問題ないんですけど、左からリンする際、左側にスナイパーライフルを持っていると先にスナイパーライフルの先端が敵に見えてしまいます。こういった問題を解決するために、1番スロットと2番スロットを逆にすることによって不利な左リンも相手に武器が先に見られない状態で戦うことができます。この状態で、トリンク鎮痛剤を飲んでも武器を取り出すのは上からではなく下から取り出します。この設定は、メインウェポンの1と2を逆にすることによって普段通り1番を押せばアサルトライフルが出てきて、2番を押せばサブ武器が出てくる設定、あとはインベントリに、入れるときに下にアサルト、上にサブ武器、これを覚えるだけで少し相手より有利に戦うことができます。ちょっと初めての解説でうまく説明できてないと思うんだけど、
少しずつ、モバイルや PS4 から PC 版を始める方に送って有益な情報をどんどん紹介していきたいと思っているので、この動画を見て、もっとこういうことが知りたい、こういうのはどうしたらいいのっていうことがあれば、YouTube のコメント欄にぜひコメントしてください。できる限りリクエストを受けて、新しい動画どんどんアップしていきたいと思います。短い解説動画でしたが、チャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いします。